たとえ命を散らすことになろうとも、お前をこれ以上進ませるわけにはいかない。陛下は、このダルシスの希望、世界を平和に導く王だ。貴様に倒させてなるものか。ランス。ならばどうしてディゴスは我がバルディアを侵し、ラングリッサを奪った。すべては力による平和のため。力なくして平和などあり得ぬ。ラングリッサはただの力ではない。邪悪を封印するためのものだ。その封印が解かれたために、魔物が暴れているんだぞ。なんだと。目を覚ませ。平和のためと言いながら、自らが平和を乱していることになぜ気づかない。それでは、私は、そこを通してくれ、ランス。私たちは進まねばならない。わかった。だが、それなら私も連れて行け。お前の話が事実なら、ラングリッサーは返そう。しかし、それでも陛下は、このダルシスに必要な人物だ。お前たちに殺させるわけにはいかない。ディゴスの望みが本当に世界の平和なら、和解の道もあるだろう。その言葉、忘れるな。私が奮起すれば、皆はついてこないからな。ダルシス城内部に突入したレディンたちは二手に分かれてディゴスのいる部屋へと向かった。最後の戦いは近い。
を取り戻す。どんな力でも扱いこなしてみせよう。